どうも高井です。積まれる際リフティッドの特性見極め、この本の中のリフティッドっていう神からの贈り物みたいな表現あるんですけど、そのリフティッドの特性の見極めについてこの手帳にまとめましたので読み上げていきます。ギフティッドという語は何を意味するのか。ギフティッドは天才と同意ではない。また一般に考えられているよりも広範囲の人々が含まれる。例えば一つか二つだけの分野で並外れて優れた能力を見せる。一方その他の分野では平均か平均以下の能力である場合も含まれる。にもかかわらずギフティッドというとあらゆる分野で並外れた能力があると考える人々が非常に多い。グラフは上に出しておきますね。ギフティッドは一つあるいは複数の分野でずば抜けた素質あるいは力量を示す人々である。この定義には成人も対象に入り、以下の2点で特に注目に値する。第一にギフティッドの可能性のある子供や成人の割合を従来の2倍以上に設定している。第2に、いわゆるグローバリーギフティッドと呼ばれるようなあらゆる分野でギフティッドであるべきという条件を除外している。上位 3% から 5% という定義仕様が、上位 10% と定義仕様が、ギフティッドがマイノリティであることは変わりない。そして、IQ が高くなればなるほど、独特の特性もより強くなる。知能指数は、比率尺度ではないが IQ の高さに基づいて様々なレベルのギフティッドの出現率や希少性を推定できる。ギフティッド児や成人ギフティッドは問題を抱えるリスクが高いのか。最適知能 IQ で言えば120から145の範囲。これは通常の環境下で一般的にリスクの小さい人々で、教育や職業上成功するほどの頭を持つつ深刻な対人関係の問題を抱えるほどには知能が高くないという範囲である。この最適知能よりも高い知能の人々が孤立感を抱えるリスクがかなり高いということが示されており、この見解を支持する研究がその後もなされている。ギフティッド児やタレンティッド児は実際に才能の芽を摘まれ、心理的な傷を受け才能を永続的に活かせなくなる可能性を抱えている状態にある。ギフティッド児が社会的情緒的問題を抱えるリスクが高いかということに関して2つの立場が存在する。一つはギフティッドやタレンティッドという特性そのものに問題の抱えやすさがあり、このような子ども特有の問題を予防したり克服したりするために必要な介入が必要だという立場である。もう一つは大抵のギフティッド児は適応よく歩み問題を抱え特別な介入を必要とする。ギフティッド児は比較対象だという立場である。ギフティッド児がギフティッドであることを認められ学校で十分に適応できていると特別な教育プログラムを受けられる可能性が高まる。そしてそれがその子に適していればギフティッド児の様々なニーズが満たされる。優れた素質を持ちながらもギフティッドとは見なされずにいる子供は公的教育での最初の数年に間に生じるであろう社会的情緒的問題のためにギフティッド児のための特別な教育プログラムを受けられなくなることが多い。そしてそのような子供を探し出し支援しようとする試みをなされることは滅多にない。社会的情緒的問題が原因で受けられないという事態が生じる。マイノリティ出身の子供はギフティッドと見なされにくい傾向がある。この背景にはギフティッド児の判定や支援の上で人種や文化の多様性を考慮してなかった歴史的経緯があり、マイノリティ出身の子供は社会的情緒的問題のリスクや誤診のリスクが高まる。このような生徒は3から4年生になる頃までに落ちこぼれになることがある。そしてそれがまた原因となりギフティッド児のためのデザインされたより徹底した特別教育プログラムを受けられなくなる。いかなる教育水準であっても社会的情緒的行動的問題のある生徒は
他の面ではギフティッドのための特別教育を受けるに値する場合でも、法律や法規とは裏腹に対象から除外される、さらに問題が悪化する。研究者の中には明らかに優秀な子供のみをギフティッドとみなす者もいる。ギフティッドの判定や適切な教育を受けられないギフティッド児は学校で多くの困難を経験し、成人後も多くの困難を経験する可能性が高まる。成人にもギフティッドはいる。ただし大半の研究はギフティッド児に注目しており、成人ギフティッドを対象とした研究はほとんどない。まるでギフティッドネスは成長するにつれて消えてしまうものであるか、大した問題ではなくなるかのようである。ギフティッドネスの中には特定の障害の診断を判断する鍵となる特性と重なるものがある。アスペルガー症候群では自閉スペクトラム症に統合されたが、これはアスペルガー症候群の中身の一部であるとされている。ギフティッド児、成人ギフティッドの特性。ギフティッドという用語は以下の領域の一つあるいは複数で並外れた力量を見せる、あるいはその素質である。さまざまな人々を広く捉えたカテゴリーである。知能能力全般、特定の学問領域、創造的思考、リーダーシップ、ビジュアルアーツやパフォーミングアーツ。ギフティッドと呼ばれる人々は上記の一つあるいは複数の領域で早熟である可能性がある。すべての領域で同程度にギフティッドである人は珍しいが、大抵は2つ3つ時には4つの領域で並外れた力量や素質を示すだろう。一方1つだけの領域であり、他の領域では標準的という場合もある。これらのカテゴリーは成人にも同様に当てはまるが、多くの場合は子どもや子どもの教育経験に当てはめられる。ギフティッドであれば誰もが天才というわけでもない。専門家や州の法律の大半、これは1986年ものですが、上位3から 5% の能力の子どもをギフティッドとみなすべきという考えがある。おそらくほとんどのギフティッド児は5つの領域のうち複数の領域でギフティッドの範囲に入るだろう。2010年の場合ではいずれの領域で上位 10% に入る素質あるいは実績があれば十分だとも考えられる。ギフティッドとプロファウンドリーギフティッドの違いは非常に大きい。知的プロファウンドリーギフティッド児、 IQ が165よりも高い子供は明らかに異色で天才と呼びたくなるような存在である。創造性、ユーモアのセンス、リーダーシップにおいても同様に非常に異色異質であることが多い。 IQ の数値に注目しすぎることで会検査結果に含まれ重要な情報が見えにくくなる。ともに音楽やビジュアルアーツのように知能検査では計測できない子どもの才能を見落とすこととなる。たった一つあるいは2つ3つの領域で並外れた素質や力量があればギフティッドの可能性がある。以前はそのような人々はタレンティッドと呼ばれギフティッドと区別されていたが、近年ではこれら2つの用語は一般に同義語に用いられている。行動特性、この特性はギフティッド児に普遍的に見られるものではないが、大半のギフティッド児が大抵の場合これらほぼ全ての特性を見せると言えるだろう。社会的情緒的特性、年齢の割に並外れて語彙が豊富で文章構造も複雑である。言葉の微妙なニュアンスを非常によく理解する。集中時間が長い、粘り強い、激しさと繊細さを持つ。興味関心の幅が広い、好奇心が非常に強く早熟で質問はとどまることがない。実際に試してみた普通とは違う方法でも物事を行いたがる。拡散的思考を持ち、普通では思いつかないような方法、ありきりではない方法、創造的な方法でアイディアや物事を結びつけて考える。甘い練習せずも基本的スキルをすぐに習得する。就学前にほぼ数教えられることなく自然に読み書きができるようになる。多量の情報を保持できる。
並外れた記憶力がある。想像上の友達が大勢いる。並外れたユーモアのセンスがある。複雑なゲームを考案するなど人々や物事を仕切りたがる。これらの特性の中でギフティッドネスの一部とは理解されないものがあると、医療機関の受診、行動障害の誤診へとつながる可能性が生じる。ギフティッドネスの判定やその理解のためではなく、行動上の問題のために医療機関に紹介されることが非常に多い。よく見られる主症状、自分の能力を酷使する、とことん理解しよう、一貫性を求めようとする、先の可能性とさらにそれとは別の可能性を察知する能力がある。情緒的な激しさ、社会問題や道徳的問題への関心の高さ、身体的発達や情緒的発達と知的発達との不釣り合い。皮肉なことにギフティッド者の素晴らしい長所との特性そのものがアキレスのかかとにもなり、その結果問題が生じることがある。ギフティッドに見られる長所と表裏一体の問題。情報を素早く理解する VS 他者の理解の薄さに耐えられない。探求心が強い VS 罰の悪い質問をする。やると決めたらやりなく VS 人に指示されることに断固として抵抗する。秩序や対立系を求め続ける VS 仕切りのように見えたり支配的に見えたりする。創造的で発明してリアル VS 他の人々の計画を乱すことがある。強烈な集中力がある VS 遮られることを極端に嫌がる。頑固に見える。エネルギーが満ち溢れている VS 活動的でない状態にフラストレーションを感じる。興味関心が広く多様である VS 散漫に見える。並外れたユーモアのセンスがある VS ユーモアが授業や仕事の邪魔になることがある。鋭い観察眼を持つ VS 矛盾が見え失望してしまうことがある。今回この本を手帳にまとめましたけど、まとめきれない内容を手帳にまとめて読み上げていこうかなと思っているので、もしそれで結構良かったよっていう場合はグッドボタンお願いします。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。それでは。